ウェンディケラトップスウェンティセラタップスとは、白亜気候期のカナダに生息していた、その竜類に属する恐竜の一つ。ウェンディケラトップスが発掘された場所2010年、カナダの化石ハンター、ウェンディス・ロボーダは、アルバータ州ミルク川の南に位置するピンホーン州立保護区で1階のセントロサウルス類のボーンベッドを発見した。ロイヤル・ティレル古生物学博物館のチームが現場を、 調査し、化石を掘り起こした。翌年、大きな切り出しブロックが現場から移送された。2013年から2014年にかけて、クリーニングが実施され、無数の化石がブロックから見出された。2015年、古生物学者、デビッド・エヴァンスとマイケル・ライアンは、模式種を W ・ピンホルネンシスとして、ウェンディ・ケラトプスを記載した。俗名は、 ウェンディスロボーダの名と、核の顔を意味する古代ニリシャ語を、ラテン語調にした、セラタップスとを組み合わせたもので、ウェンディの角の顔という意味である。種商名はピンホーン州立保護区に由来する。ウェンディケラトップスは2015年に命名された二族に種木の角竜である。この新種の角竜の発見は、最終的に、ロイヤルオンタリオ博物館で化石が復元され、 一般公開されるに至り、セントロサウルス類の初期進化に関する貴重な知見を深めることに役立っている。ホロタイプ TMP2011.051-0009 はオールドマン類層下部つまりカンパニアンの地層から見つかっている。ーガンの層は4 0トルの厚さで、おそらく土砂崩れか何かのイベントで一度に堆積したものと思われる。ホロタイプは 右の臨場骨からなる。ボーンベッドを構成していた無数の骨のうち、角竜類のものはすべて単一の種、つまり本種のみで構成されていたものと思われる。参照可能なセントロサウルス類の標本はすべてウェンディケラトプスの特徴を持っていた。標本は溶弱個体を含み184個体分の標本が保存されていた。発見されているのは 頭骨要素を構成する骨、化学骨、脊柱、肩甲骨、骨盤、そしてあばら骨である。それらは完全にばらけていた。ボーンベッドには他にティラノサウルス類の住脚類、ワニ、ガーそして植物の化石も含まれていた。復元図、ベンディケラトプスは全長約6メートル、体重約1トンと推定される。 論文の著者は二つの固有派性形質について言及している。フリルの円にある第二及び第三円頭腸骨の規定部が幅広く縦に厚くより外側後方の円頭腸骨を覆うように背側にカーブするということ。そして座骨の円位段が長方形に広がっているということである。尾骨は断片的なものしか保存されておらずフリルの第一の コーンレッドは欠けている。中国のシノケラトプスが似た、援護頭骨を持つが、小中線上の援護頭骨と下方の隆起が、ウェンディケラトプスには存在しない。ローストロールネーザルボーンズ上学骨には、思想が26箇所ある。それぞれに何本かの破群が積み重なる。上眼価格は見つかっていないが、前頭骨の構造は、それが存在したものと示唆する。 尾骨は垂直の尾角を持つ。この尾角は標本の状態が悪いので正確な。長さはわからないが、1 1 5ミ、mm、リメートルほどと考えられ、基底部の長さは9センチメートルである。後頭骨、ウェンディゲラトップスの頭骨は幅広い。フリルの前側は三角形の臨場骨で形成され、円には4つの円臨場骨が付属する。円臨場骨は左右非対称な三角形であり、 上方向にカールしている点で個性的である。最も中央に近く横方向に伸びる四つ目の円、臨場骨は内側に向かい、付随する三つのコブによって装飾されている。それぞれの頭頂骨に五つの円頭頂骨がある。より前側に位置する第五と第四は円臨場骨に似ているが、より後ろに広く、厚く、長く発達し、上と前方向にカーブする。 第一円筒蝶骨は、下のような形状で、フリルのかなりの部分を覆い、わずかに後ろ向きにカーブする。小中線上の太い棒状の骨で仕切られた2つの大きな開口部は、フリルの両端に近い。完全なフリルは見つかっていないので、正確な形は不明だが、おそらく横長の楕円形であると思われる。小中線上は滑らかで装飾の類はない。 大霊円筒腸骨と呼ばれる構造も存在しない。セントロサウルス類の種は、それぞれ独自のフリル装飾のパターンを有しているが、首から後ろの骨格については変化が少なく、ほとんど区別ができない。そのため、ウェンディゲラトップスについても、頭部以外について、他のセントロサウルス類との違いを出すことは、できなかった。座骨を除いては、 他のセントロサウルスルにおける座骨は、横から見ると、中くらいの長さの棒状の構造が最も広くなっているが、それに対して、ウェンディゲラトップスの座骨は、円異端に向かってより広く発達し、その結果ほぼ長方形になっている。大部分の標本は、生体のものと見られるが、洋弱個体のものと思われる、長さ20センチメートルほどの飛骨も2本、発見されている。 ありがとうございます。